ボンジュール。今日は5月のパリを一緒に歩きましょう。私はこのチャンネルの視聴者の方々にぜひもう一度ご紹介しなくてはと思っていた店があります。そちらもご案内しますね。どうぞごゆっくりパリ散歩をお楽しみください。マロニエの花が咲いています。さてこの場所どこかお分かりでしょうか。そう、サン・シュルピス教会前の広場です。とっても素敵なマダム、真っ赤なコートで颯爽と歩いています。これもマロニエの木。木によって赤い花と白い花があるんですよね。マロニエの花が咲くと、5月が来たなと思います。今カルチェラタンのルー・デ・ゼコールという通りを歩いています。学校通りという名前だけに中世からの歴史を持つ伝統ある学校が集まっています。おなじみの広告塔ですけれども、上の方に巣箱のようなものも見えます。こういうちょっとした発見があるのがパリの街歩きの楽しいところです。今私が目指しているのはトラムという以前ご紹介したカフェと本屋さんとが一緒になったユニークなお店なんですが、そこがどうやら変わったらしいんですね。この日用品を扱う店の角を曲がった先にあります。ここには薪も売っていますね。パリは観光地という印象が強いかもしれませんけれど、案外普通の暮らしがあります。だからこういうお店もちゃんとやっていけてるんじゃないかなと思います。かなりの坂道になっています。というのもこの通りの名前をルー・ドゥ・ラ・モンターニュ・サント・ジュヌビエーブと言います。山という名前がついている通り、結構な傾斜でしょう。この坂道を登ってくるといつもこの場所がちょっと気になるんです。パリ市の紋章がなんだかとっても物々しい感じ。おそらくここはかつての水場だったと思うんですよね。でももう今水はなくって、自転車を止めるのに格好の場所になっている。ここで道はデカルト通りと交差します。これきっとデカルトの似顔絵なんでしょうね。我思うゆえに我ありだったかしら。するとこのお店に到着します。トラム、左側の部分がカフェで、右の方が本屋となっているんですけれども、実はしばらく前からこの本屋さんの方に本はなくなっていて、カフェのスペースが拡大しているんです。経営者の方も変わったと聞いたので、その後のトラムの様子をぜひこのチャンネルで皆さんにお伝えしなくてはと思いました。店の奥の
大きなテーブルの感じは変わってないんですが、本屋さんだった場所がこんな風になっています。昔を知らない方にはこれはこれで素敵な内装に見えるかもしれませんね。本がずらりと並んでいたところ、今は飾り棚になっていて、アンティークのオブジェなどが展示してあります。カフェの方はほとんど変わっていません。美味しそうなスイーツも健在でしたよ。今日私は一人でランチにしたいと思います。この大きなテーブルに相席で座るのが私は嫌いではありません。メニューが運ばれてきました。本日のおすすめもいろいろとあるようですけれども、メニューを見ると以前とほとんど変わっていないようで安心しました。この窓際の席、とてもいい感じです。光と自然の造形に何とも言えない美しさを覚えることってありませんか？こういう日常の中の豊かさに気づくことを少し忘れていたなぁとちょっと反省してしまいました。まあお花も綺麗と眺めていたら、そう、私が注文したものが登場しました。クロックムッシュです。なかなかにボリューミーでしょう。こちらのクロックムッシュはトリュフ塩がちょっと効かせてあって、私は以前からここのクロックムッシュがパリの中でも指折りの美味しさだなと思っていたんです。だからそれがどうなっているかちょっと確かめたかったんです。こちらのレシピは単純にハムとチーズだけではないと以前聞いたことがあります。それでこんな独特のとろみがあるようなんです。経営者の方が変わってもこちらの料理人の方々はそのままだというふうに聞きましたので、それもまた安心しました。これを一皿いただくとかなりお腹いっぱい。今日はデザートは無理ですね。とお隣にやはり一人ランチのパリジェンヌがいました。彼女がオーダーしたのはこちら、白身魚のセビーチェとグリーンアスパラ、どちらもフレッシュで美味しそうですよね。彼女はお料理のチョイスだけでなくライフスタイルそのものもなんだかとっても素敵そうだなぁといい刺激を受けました。それにしてもお腹がいっぱいです。これはちょっと歩かなくてはいけませんね。坂道をさらに登っていくとパンテオンが見えます。そして今すぐ横を通っているこの教会がですね、そう正面はこういう眺めなんですけれども、サンテティエンヌ・デュ・モン教会と言います。私はてっきりサント・ジュネビエーブ教会とばかり思っていたんですが、
間違っていました。中に入ってみましょう。この教会の起源は6世紀に存在していたサント・ジュヌビエーブ修道院にあるそうです。サント・ジュヌビエーブって先ほどの通りの名前にもなっていましたよね。彼女こそパリの守護聖人なんですよね。この教会そのものは15世紀の終わりから再建されたものだそうで、この内陣の仕切りの部分、螺旋階段とか上のギャラリーの部分とかがとっても珍しいです。この教会は外から見るとなんとなくこじんまりしたように感じますけれども、中に入ると意外なほど広々と天井が高くって、しかも光をたっぷりと取り込んでいるところがとても神々しいなぁと感じました。この辺りは今も昔も学生の街です。私もパリに暮らして最初の頃はこの界隈の語学学校に毎日通っていました。当時パンテオンの周りは駐車場になっていたと記憶してるんですが、今は学生たちが思い思いに時間を過ごせるような場所になっています。こちらがパンテオンの正面、フランスが誇る偉人たちが眠る場所です。この巨大なモニュメントはルイ15世がサント・ジュヌビエーブを称えるために建築することを決めたそうなんですけれども、その当時国にはその予算がありませんでした。そこで大規模な王室宝くじというプロジェクトを組織して、それで資金を調達したんだそうです。意外なお話ですよね。完成したのは1790年ということは革命の後になってしまったので、教会ではなくパンテオン、偉人たちを祀る霊廟になったのだそうです。これは何だと思いますか？フーコーの振り子。教科書でそんな言葉を見たようなという程度の知識しか私はないんですが、説明を見ますとなかなか面白いんです。フランスの天文学者、物理学者であるレオン・フーコーは、地球が自転していることを証明するためにここパンテオンで1851年振り子の実験を行いました。67メートルの長さの針金の先に真鍮の球体を吊るして、その球体が動く軌跡が少しずつ動いていることで地球が自転しているのを目に見える形で証明しているんだそうです。今動いている振り子はフーコーの時代のものよりも大きくって直径20センチ、重さ47キロ。それが1時間に11度ずつ移動しているのがわかります。地下の霊廟に行ってみましょう。パンテオンに祀られている人は2024年2月21日時点で83人。そのうち女性は7人です。
チパネルのシステムがあって、誰がどこに埋葬されているかが分かるようになってます。例えばビクトル・ユーゴはここ、そしてマリー・キュリーはここという具合です。中の様子はちょっと早回しで、私は個人的にはあまりこの場所に長くいたいとは思いませんでした。このヴォルテールとルソーの棺は他の棺と比べてとっても立派でした。せっかくのお天気なので地下にいるのではなく空の方へ向かってみませんか。ル・パノラマというのがあって、203段の階段を上れば絶景が広がっているはずということで、早回しで階段を上っていきますね。エッフェル塔ができる前まではこの建物がパリで一番高い場所だったんですって。サクレクール寺院があるじゃないと思われる方もいらっしゃるかもしれませんが、前回の動画をご覧くださっている方はもうご存知ですよね。意外なことにサクレクール寺院が完成したのはエッフェル塔より後だったんです。まだ先があります。もう少し頑張りましょう。あと63段いきますよ。はい、到着です。なかなかの眺めですよね。今日はいい風が吹いているので、フランス国旗が綺麗にたなびいています。エッフェル塔もバッチリ見えています。先ほど学生たちがお昼ご飯を食べていた場所がこんな風に見えています。奥にはサクレクール寺院のあるモンマルトルの丘、そしてそうです、ノートルダム大聖堂もよく見えています。今年の12月に公開のはずですね。皆さん登ってきた甲斐がありますよね。ここからはパリの風景360度丸々見えます。これは先ほどのサンエティエンヌ・デュ・モン教会。ちょっと早回しで360度をご覧に入れますね。パンテオンのパノラマは上りは
そんなにきつくないなと思ったんですけれど、下りはこの場所、高所恐怖症の方だとちょっときついかもしれませんね。何も遮るものがない感じなんです。私は嫌いじゃないんですけどね。さて、下界に降りてきました。再び風光の振り子。先ほど見た時とは確かに振り子の軌跡が描くラインが違う位置にありました。振り子が動いているんじゃなくて地球が動いているからなんだそうです。よく歩きました。ドーム屋根の下の部分にいたわけなんですけれども、パリの眺めお楽しみいただけたでしょうか。パンテオンから坂を下ってきたところで、ちょっと自分へのご褒美。そう、アイスクリーム屋さんです。こちらではマンゴーのシャーベットとかが人気らしいんですけれども、私はこのヨーグルトのアイスクリームをいただいてみたいと思います。2つのフレーバーで6ユーロ。結構いいお値段ですよね。このグリーンのはバジルのシャーベットです。さらに坂を下ってくると、私が学生時代によく行っていたカフェがあって、その向かいにリュクサンブール公園の入り口があります。5月の雨上がりの快晴の日は緑が本当に美しいし、公園で過ごす人々の数が一気に増えます。皆さん思いっきり太陽の方を向いて日光浴していますね。今日はかなり風があるので、この遊びには絶好のコンディションでしょう。なんて可愛らしい女の子だろうと思って思わず見とれてしまいました。実は私、数日後にまたこのお店に来ました。今度は午後のお茶をするために。今日は昔本屋さんのカウンターがあったところのテーブルに座ります。前回デザートまでたどり着けなかったので、そのリベンジというわけです。Bonjour, merci.
bienvenue au tram. Merci. Qu'est-ce que c'est? C'est un mi-cuit au chocolat fait avec du chocolat de plaque. Très bien。Très très bon chocolat. très très bon chocolat。この女性が現在のオーナー、サンドリーヌさん。とっても素敵な感じのマダムですよね。今日気になったのはこのスイーツでした。プラックというメーカーのチョコレートを使ったチョコレートケーキ。ご覧の通りしっかり濃厚です。これを全部一人でいただくのはかなり贅沢感がありました。最後までご覧くださいましてどうもありがとうございました。今回の動画いかがでしたでしょうか。もしこの動画が気に入っていただけたらどうぞ高評価、そしてチャンネル登録をお願いいたします。お寄せいただくコメントもとても励みになります。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。アビアント。